自分のことを愛してくれる人のところに集まりたいと思うのは当然でしょうみたいなことを、右月物語っていうのがあって、お金持ちのところになぜお金が集まるかみたいな、お金のせいみたいなのが出てきて、他の人たちはお金のために働いてるんじゃないとか、お金よりも大事なものがあるとか、みんな平気で存在に扱うと。でもあなたはケチって言われてるけど、毎晩お金を見て、嬉しいなって言ってくれたり、誰にも貸さない、誰にも渡さないって、お金のことを愛してくれましたよね。自分のことを愛してくれる人のところに集まりたいと思うのは当然でしょみたいなことをお金のせいが言うんですよ。俺めっちゃお金のこと舐めてたわと思って。お金じゃないから人と人のつながりやからとか、お金なんてまた頑張って仕事したらいつか帰ってくんねんから、お金もこの世界にある一つの形やねんから、そこに対する敬意みたいなものを持ってなかったなと思って、ケチじゃないとか、うるさくないみたいなのが美徳としてあんのかな、ちょっと逆やったなと思って。